んにちは、小野寺です。今回私たちのヘアショーのテーマはストリートポップです。なぜこのテーマにしたかというと、今世の中はコロナという世界規模なパンデミックで疲弊して暗くなってしまったと思うんですけど、それをファッションというリアルなテーマで明るくしたいなと思ったのがきっかけです。なので僕らの今回のヘアショーは暗いところから明るくなって、だんだん派手になっていくようなことをテーマにして見どころとしてやっているんですけども、そこが注目点かなと思うので、ぜひ見ていただきたいなと思うポイントです。ショーの中でも結構いろいろな派手な色とかを採用したりしているんですけど、そこも注目ポイントになっているので、ぜひご覧になっていただければなと思います。今回このショーを通じて新たなヘアや新たなファッションに挑戦しようと思う何かきっかけになればなと思っています。それではぜひお楽しみください。